しゃみを我慢すると脳内出血の危険がある。鼻をつまんで耐えるのは脳内血管ブチ切れの危険行為。人間はトイレに行きたくなると決断力が上がる。我慢の力が脳の自己制御を強化する。悲しい映画を見ると肌のバリア機能が強くなる。涙に含まれる成分が副交感神経を活性化させる。怒ると声が高くなる人は本気じゃない可能性大。本気の怒りは声が低くなる。人間はドアをくぐると記憶を一時削除するドアウェイ効果と呼ばれ、脳がその場所に関する情報を更新し、新しい場所にいるという認識を確立するために起こる。